もうあの放送されてるっていうことでいいんですか。はいはい、はい、始まりました、はい、スピリットスフィア2です。UFO 研究家の竹本亮さん。竹本亮です、よろしくお願いします、はい、でこの番組は、私が、はい、MC ですね、うん、はい、MC っていうことのはあれでしょ、うん、司会者ってことでしょ。司会者、ね、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします、はい、スピリットスフィア1があったよね。1がありました、はい、はい、で今回はスピリットスフィア2で始まったということなんです。はい、ということで今まで1を見ていただいた方々は今度は私が出るのは、まあ、2ということで、うん、はい、竹本亮さんと私と2人でやるということになったんですけど、はい、じゃあなぜそうなっちゃったんですか。私に聞きます。聞きます。うん、うん、なんかやっぱりね、みんなね、見てる人がね、まあ、心配されてると思うんですよね。心配してますね。もうどうしてこうなっちゃったのみたいな。それは私から言うことなのかなと思うんですけど、ね、うん、まあまあ、ぼやかしてもいいから、なんかとりあえずなんかあったんだ。なんかあったね。なんかあったんだね。ねえ、なんかあったの。うん、何かありまして、うん、まあ、やめざるを得ない状況になった。状況になりましたので、ね、やめたんです、うん、というか、なんか一説にはなんかこうストーカー事件があったっていう話があるんですけど、それは本当ですか。はい、どんなストーカー事件。そうですね、実際こう家に押しかけてくるとか、そういうようなストーカーとかでもないですよ。じゃあもう事件性はないんですか。事件性はないです、はい、全然全く事件性はないんですが、はい、まあ、番組を続ける続けないにはあまり関係のないこととも、ね、知れないと私は思うんですが、まあ、なかなか毎週毎週続けていくのはちょっとね、難しいだろうと、うん、判断をして、僕はね、ストーカーっていうのはね、はい、本当いろいろ自分なりにね、はい、いろいろ考えてみたんですよ。どうしてストーカーになっちゃうのかなとかね、今最近ではね、女性誌に出てるんですけど、はい、女のストーカーってのもいいんだよね。いますね。そうですか。女のストーカーもかなりあれですよ、なんとか粘り強いっていうのは、なんだろう、元彼のところに住んじゃうとかね。住んじゃう、元彼のそのアパートに住んじゃうとかね、近くに住んじゃうとかね、なんかそういうのあるらしいんですよね。これやっぱりそうするとね、僕の今まで考えたストーカーとね、うん、おっぱい欲しいよって言ってね、うん、で、おっぱいをぐちゅぐちゅってこう飲むじゃないですか、うん、そうするとおっぱいが出てくるじゃないですか、うん、それが離れると嫌だなみたいな感じになるじゃないですか。だからその辺のね、心理学かなと思ったんですよ。精神分析っていうのはね、そのおっぱいの一対一対応かなと思ったんですよ。だけど女性からそういうのがあるとなると、どうなっちゃうか、じゃあ女性もやっぱり好きなのかなとか思うと、不思議な感じがするんですよ。愛情を求めるものだったんですね。なるほどね。今ね、面白かったですね。ね、面白かったね。ね、男も女も、まあ、愛情を求める、うん、愛情を違う、うん、行為の裏返しとして、ストーカーになる、ね、なっちゃうんですかね。ただこう、なんていうか、男女のストーカーっていうのと、はい、そうじゃない、なんかもうちょっと仮にね、うん、家族愛みたいなね、なんかそういったものの誤解というのもあるんじゃないかなと思うんですね、今回の場合はね。まあ、僕なんかはそう解釈してるんですけどね、はい、まあ、誤解っていうかね、双方と見解の相違ということで、始まったスピリットスフィア2ですね。まあまあ、いいんですよ、やっぱりいろいろね、愛の錯綜があって。錯綜があって、うん、まあ、スピリットスフィアっていう言葉は精神圏っていう、そういう意味ですね。まあまあ、愛情みたいなものですからね、この宇宙には、やっぱりそういう意識の精神の、いわゆる宇宙っていうものですね、時間とか空間とか、そういったものもあるんだけど、それとはまた別に。精神圏になるんじゃないかと。そうですね。それをね、テイアート・シャルタンっていう人は、ヌーソフィアっていう言葉を言ってる、ね、ヌーソフィア、うん、だけど、まあ、ヌーソフィアってちょっと語呂が悪いんでね、うん、スピリット
ートのスフィア、スピリットスフィア、ストラトスフィアっていうのが成層圏なんですけどね、はい、ちょっと語呂をね、ストラトスフィアに合わせて、スピリットスフィアっていう言葉でね、とりあえず、まあ、アクスジュンさんが作ったんです。なるほど、そうです。で、まあ、今回ね、そういったことで、なんか不思議なね、世界を感じましょうということで、いかがでしょうかね。そうしましょう。ね、いろんなね、その人間の、まあ、生きていく中でいろんな感情が芽生えてきますよね。でそれが、まあ、よく出たり悪く出たり、まあ、結果としていろいろなことがありますけれども、どんな、まあ、人間的な感情をね、感じてる、それはやっぱり全てにおいてその人の成長とか周りの関係の人たちのやっぱり経験とか成長につながるだけで悪くなるっていうことは私は考えてないんですよ。何でも全部経験としていい方向に、進んでいく、そう、ね、経験だと思って、経験を、まあ、いわゆる土台にしてね、そうなんです、アップしていけばいいかなと思いますね、思います。なので前向きにいろいろと、ね、今回のスピリットフィア2の、はい、この精神圏ですから、いろ、うん、んな人間の心理の追求も含め、そして宇宙人、UFO、超常現象、そういったものを追求していって、人間の奥深いところまでこう探索していくみたいな ね、 そうですね、番組になっていけば、それに関しても竹本さん来たりだと思いますので、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします、はいはい、ということで今日はですね、1回目なので前置きがちょっと長くなりましたけれども、ここからですね、竹本涼さんの、宇宙人 UFO、新ニュース、一番、まあ、最新のニュースを、まあ、ここの、ね、ネット配信で、皆さんにお届けしていきたいと思っています、はい、で今日ね、プロジェクターがあるんですけど、これここ何かですね、あれですか、今日竹本さんの新ネタがありますか、ね、一応ですね、はい、3つぐらい用意したんですけどね、そうですかね、それ流すことできますか、出ますけど、ちょっとですね、今配信が、はい、配信が途切れがちなんですよ。今、今こういう状態、この真っ黒状態、今そうみたいですね、これは今別枠でやってるんですけど、はい、これ今映ってるやつですか、映ってないんですか、映ってない、じゃあ声だけ届いてる、声が届いてるの、声だけ届いてるみたいなんです、あ、そう、じゃあまあラジオみたいなもんだ、たまにありますからね、前もありましたよね、そう、もうよく、もう本当になんかこういうその機材のことは私よくわかんないんですけど、本当に音だけ届いてるとか、ありましたね、前も、ありましたね、大変だったんでしょうね、やっぱりラジオですよ、ラジオ、ラジオだと思って、まあ話は進めていきました、インターネットラジオ、はい、ね、どうしましょう、竹本さん、最近の宇宙人 UFO ニュースは何かありました、はい、あります、ね、やっぱりね、すごいなと思うのはですね、オバマ大統領がね、やっぱり側近だった人がね、こういうこと言うんですよ、要するに、まあ、自分がね、オバマ大統領およびそのこれからですよね、その UFO 情報をね、流させようとしたんですよ、ジョン・ポデスタっていう人が、ジョン・ポデスタ、オバマ大統領の、なんていうんですか、顧問ですね、顧問なんですよ、実は彼はですね、その前はクリントン大統領さんですね、首席秘書官ですね、で僕は実際、彼には知ってるんですけども、とっても頭のいい方で、そして、まあ、ちょっと顔で言うとですね、マハトマ・ガンジーみたいな感じの、ちょっとね、はい、ちょっとストイックな感じがするんですよね。で、それでまあ、とっても面白い人で、まあ、ブッシュ政権から、クリントンの時は首席秘書官、で、ブッシュからオバマ政権に、ね、移行する時の、移行政権の議長もやってたんですね。で、今回、ブッシュとオバマ政権の、やっぱり友をずっとやってて、それで今やめたんですけども、2014年の一番悔やんだことですね、オバマ大統領に UFO 情報をホワイトハウスから流させることができなかったことがあってですね、実はね、オバマ大統領のニュースがね、まあ、今の経済がちょっと復興してますのでいいんですけど、ちょっと多少悪かった時にですね、UFO 情報を流せばですね、オバマ大統領の人気がね、上がるんじゃないかというふうにね、提案したんですよ。で、まあ、そのジョン・ポデスタですけどもね、実はクリントン政権の時に、ESP の情報ですね、スターゲート情報、スターゲート
伝えていくのは遠隔投資の情報なんですね、うん、その情報をですね、何十万枚もストックされていた情報を流したりしてたんですよ、はい、で、まあ僕なんかね、もう本当にあの情報リストのおかげでですね、先生のおかげでですね、ああ、イエスっていうのは本当に福さんだと、超能力の研究やってたんだな、アメリカは、本当に、うん、でまあ、中央心理学とか、そういったあの最科学の研究者はですね、みんな喜んでるわけですよ、世界中の、いわゆる自然科学の勉強になるわけですよ、うん、で、今回も、ジョン・トリスタさんから、この世界にね、有効情報を流させることによって、ファイターハウスについてね、それであの自然科学のね、あの学習の一つ、そこになるんじゃないかって考えたんですよ、うん、すごいでしょ、すごいね。だから僕はね、本当に素晴らしい人にね、一回お会いできたなと思って、実は彼が来た時にですね、早速、まあ、ほとんどの人は彼はそういったことを知らないのでね、これはチャンスだと思ってね、すぐにお会いしたんですよ。で、まあ、自分の書いた日本語の文章なんですよね、そういう状況ですとか、ことをちょっと、潰したことがあって、それを英訳してね、お渡ししたということがあって。それで、まあ、トリコテストと、あ、そうみたいな顔してましたけどね、あんまり、あんまりちょっと読んでなかったらよく感じしますけどね、でも後で読んだと思います、本を渡したんでね、これ、エハンデレミさんと書いた一緒の本の中に載ってるんで、それを渡したんですけどね、で、まあ、それからまず一つの大きな事件だったんですね。あともう一つはですね、この3月に入って、で今度は党のオバマ大統領がですね、有力発言してるんですね。今、用意してる映像があるんですけど、これはちょっとですね、エンタメの番組なんですけど、あるキャスターですね、まあ、自分が大統領だと あればですね、UFO の情報とか、エリア分析中の情報をですね、即刻流すよと、そうした方が面白いでしょっていうことをね、言われたんですよ。それで、オバマ大統領は最初はね、キョタンってしてたんですよ。来たなみたいな、やばっみたいなね。ところがね、急に顔を変えてね、やっぱり頭いいですね、こういう切り返したんですよ。そういう質問を第一にするから、あなたは大統領になる。つまり、どういうことかっていうと、大統領っていうのは、UFO 問題だけじゃないよと、つまり、UFO 問題が第一じゃなくてね、例えばチャイルドケアとか、ヘルスケアとか、いろんな問題があるじゃないですか。で、そんないろんな問題があって、まあ、UFO 問題もあったんですよ、あるんだけども、キャスターがですね、UFO 問題ドーンって聞いたわけで、で、それが第一じゃないんだよということをね、オバマ大統領が、まあ、諭すように、笑いを入れてやったんですね、で僕はね、大統領に終始返して、つまり最初からそうなんですよ、彼は。もう一番最初ね、大統領になる前にね、やはりそのテレビじゃないな、要するにキャスターという司会者ですね、司会者がいろんな議員とかね、候補者にいろんな質問をしたり、その中の一つに UFO をどうしますか、UFO は情報公開しますかっていう質問があったんですよ。その時もね、この大統領さらっと流すんですよ。第一にそれじゃないよって、つまり私はヘルスケアの問題をやってからだよとかね、そういうふうに流すんですよ。だから彼の哲学の中に、やはりそういった問題が重要であると、むしろその UFO 問題が次であるよというのはあったような感じです。ただですね、今回の3月のニュースキャストですね、クリントン大統領は、いや、実はそうは言わなかったんです、ね、ロズウェル事件についてね、うたらかんたら言ったよっていうようなことを言ったんですよ。で、そしたら、オバマ大統領がですね、やっぱり頭にですね、まあ、そういうふうに言われるように、指名されたんだとか言ってましたけど、つまり、これ面白いのはね、大統領っていうのはね、やっぱりこの、歴史というか社会においてはもう特にもうトップじゃないですか、うんですね、特に派遣を握ってるから、まあ、頂上の人間ですよね、うん、ただ問題はですね、4年間しか大統領の任期がないで、やったとしても8年ですよね、
で、10年の歴史からすると4年と8年って言うんですね。人類の歴史と比べますか。そうそう、一瞬ですよね。4年も8年もね。そうなんですよ。そうするとですね、例えばその地球人類にですね、宇宙人がずっと接触してきてたとします。例えば10万年ぐらい前からずっと接触してきてたとしますと、その大きな人類史にとってはですね、やっぱり重要なんだけども、その大統領、もう一瞬でしか見ない大統領がですね、問題としては、あまりにもちょっと逆があるのかな、そうなんですね。私もそう思ってました。そういう感じなんですね。はいはい、それで、まあ、アメリカの情報のアクセスっていうのがあってね、それは不思議なんですよ。でもね、日本人っていうかね、僕も分かんなかったんです。こういう人じゃないと情報はアクセスできないよって言うんですよ。例えば、我々で言えばね、暗号を持ってないと、そのコンピューターにアクセスできないとかあるじゃないですか。パスワードとか、ね、パスワードとかね。それと同じように、銀行の情報にしても何の情報なら、誰かったら情報にしたんで、そのアクセス権を持ってる、情報をアクセス権を持ってる人じゃないと、その情報の蓋を開けられないらしいんですよ。それで、その我々トップシークレットっていうのが一番上だと思ってるんですけど、その上にさらにこう5段階ぐらいありましてね、それでこのトップシークレットっていうのがまあまあ物質的には今社会的にはトップなんです。その上に5段階あるわけですね。社会的にみんなが分かっているトップがあって、その上の5段階は一般の人には知られていない、さらにそのトップに指示をする、うん、隠れトップ、隠れトップですね。その人たちの方が、まあ、本来 の社会的なトップよりも偉いっていうかね、人間っていうふうに考えないほうがいいと思う。あ、人間じゃないと、情報のトップ。例えばそのロゼル事件で言うと、まあ、大統領だとね、ロジェル事件ありますかって聞かれたときに、ノーコメントって言っちゃいけないんですよ。はい、ノーコメントって言うとさ、例えば、ノアちゃん、彼氏いますか、うん、ノーコメントって言うでしょ、うん、そうすると、なんかいそうな感じがするじゃない。まあ、逆にね、いるんですよ。いるんでしょうってなるのね。できちゃったのよなんて感じになっちゃうでしょ、ね、ところが、ノーコメントも言っちゃいけない。なんて言えばいいんですか。ロジェル事件はございませんでしたじゃんじゃんって言われてる。じゃあそれは嘘になるっていう場合もあるんじゃない。そう、嘘なんですよ。ノーコメントの方がまだマシ、可愛いでしょ、だけど、あるいは黙ってる、ノーコメントも言わない、黙ってりゃいいよ。だけどそれはだって人間的にちょっとおかしい、ね、何にも言わないわけにもいかない。だからロジェル事件ありますかって言ったら、ロジェル引っ張れと言われてる。ロジェル事件はございませんでしたじゃんじゃん。主婦っていうね、主婦議員っていうのが、いろいろね、陣営、ガホっていうね、海外検査員を通じてですね、ロジェル事件を調べてるんですね。実際、そのロジェル事件のその項目だけですね、がっぷりなかったらしいんですよ。そこだけない。そこだけない。がっぷりない。その、いわゆる普通だったら、円盤を解消するのにね、何十万じゃダメか、何百万円かかりましたとか、まあ、要するに腐ってあるはずなんですよ。何百ドルかかりましたとか、とかいろんなものがね、要するに全部消されてるんですね。だから、それはやっぱり、この普通のトップシークレットレベルじゃなくて、それぞれのシークレットのグループが、ごっそり、もーっと出ちゃったっていうことになってる。UFO の研究家もなかったので、あと NSA っていうね、国家安全保障局っていうのもあって、そこの情報でもそういうのがかかるかもしれない。とか、まあ、NHK あたりになるとですね、その情報が曲がって伝わっちゃうんです。つまり、どうしたっていうとですね、その誤解なかったっていうのじゃなくて、ロジェル事件はなかったっていうふうになってるんですよ。なかったっていう紹介されてるんですよ。あったんだけど、なかったの？違う。なかったから記載がなかったになってるわけ。なかった、なかったから記載になかったになってる。だからそうなるとね、まあ、例えばその NHK の限界ファイル、はい、X ファイルとか今やってますので、そういうような情報で流されてるんですね。そうなるとじゃあ NHK さんとちょっと関係あっちゃうのかなと、そういう、まあ、情報アクセスもね、
だから、そうすると、例えば NHK で言うと、あの神谷の問題とかあるじゃないですか、音楽とかね。あの、あ、まあ、例えば、あの、神谷が肌つくんですよね。いろんな映像を撮ってきたはずなのに、情報流れてないよってね。で、おさこさんなんかちょっと救急したらそうなんですけど、実際、どこ行ったのってことになるんでね。だってぐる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 ね、NHK のハイビジョン見てたから、もうこんな地点だって見るわけですよ、うん、ね、そうです。宇宙人がこういうの歩いてたら分かるよ、分かっちゃうね。宇宙人の家でこんなだって手を振ったら分かっちゃう。それをね、まず公開しないのかなってことになると、うん、いや、実はその過去にも特定秘密があるんだよね。だからやっぱり、こう、日本問題とか宇宙人問題とか決してつながる、まあ、オカルトとか、うん、その、あの、どんなに住みたい好きみんなの課題だけじゃなくてね、やっぱこう、水爆以上の情報価値があるというか、物があるんでしょうか。安全保障上ね、とっても危険な、あるいはその、とっても重要であるね、あの、内容であるということが分かってくるわけですよ。だからまあそういった問題ね、例えばエンタメで、ね、あの扱う場合は、まあ、とりあえずよしなんです、うん、なぜかというと、おバカ情報になる。そうですよね。これね、真面目にやっちゃうとね、うん、結構ね、やっぱ狙われる。狙われるというか、そうそう、狙われるんですよ。だから、まあ、時々真面目な科学者とかいるわけですよ。デイビッド・マクドナルドさんとかね。あのウトラゾーンの研究者なんですけど、 UFO っていうのは地球外知的生命の宇宙機である。先週から言ってたんですよ。おー、で彼ね、とりあえず自殺したっていうことで死んだっていうふうにされてるんですね。思うのはね、彼ね、確か左利きか右利きか忘れちゃったけど、拳銃持ってね、こういうふうにやったらしいんですけど、ただ問題はね、自分の利き腕じゃないんですよ。ない方で腕が、そうっていうことになってる。わざわざはやらないんですよね、普通でやるから。そうなんです。あとね、あのジョン・マックっていう人があって、うん、これあの、ハーバード大学の准教授までやった人なんですね、はい、そしてアブダクションの研究者なんですが、アブダクションっていうのは宇宙人に落された運動の研究者でも、はい、すごい情報を集めたんですね、うん、で、マサチューセッツ工科大学っていう、まあ、有名な大学で、うん、あのアブダクションのシンポジウムだったんですね。とてもあの立派な人なんですよ、うん、ただその人もですね、ロンドンかなんかにね、遊びに行った時に、遊びじゃないや、勉強、あ、研究しに行ったのかな、研究発表会かなんか行った時に、ね、夜中にですね、ハブを出たところで殺された、殺されたっていうか、まあ事故にあったとかね、交通事故にあったとか、まあそんな感じなんですね。だからもうそれがですね、結構いて、まあ、知る限りで言うと10名以上いるんですよ。それはやっぱり公開しようとすると見されるっていうことですね。いいですかね。うん、まあ竹本みたいにちょっといつも飲んでる人間がですね、あの日本って重要だって言ってる時にはですね、まあちょっと危ないなとかね、あのちょっとアホかみたいな感じになってる時はいいんです。これあんまり真面目にやっちゃうとね、結構きつい状況になる。きつい、真面目にやりすぎては。そう。そうですね。だから、まあ、あの、むしろね、僕は、あの、有限問題とか宇宙人問題はね、みんなで答えを出せばいいかなと思って、あの、例えば、特定の人がね、はい、あの、矢吹さんが答えを出すとか、例えば、矢吹先生が答えを出すとか、山口みたの先生が、ね、答えを出すとか、竹本涼がやるとか、ノアちゃんがやるとかね、そういうんじゃなくて、みんなでやれば怖くないと。みんなで解明していけば怖くないと思うんですよ。私ね、UFO とか宇宙人の情報がなかなか公開されない理由って、私思いつく限りで2つあるんですけど、私の単なる素人の見解ですけど、一つは、そのさっき今までと高橋さんが話してくれたように、その情報の内容、レベルがもうあまりにも重要すぎて、もしこれがその普通の一般に出回って、それが盗用されたり、流用されたりすると、例えば科学技術的に、例えば悪人があのそれを勝手に使って何かをやってしまった時に地球が壊滅状態になる可能性もあるので、だからあまりにもそのハイレベルなその情報だから一般の人には絶対に踏み出せないようにあのするために隠さざるを得ないっていう。あ、するといい、するといい、それいいね。でもう一点は、その私たちこうやって宇宙人がいると思いたい、あるいは UFO の存在を信じている人間、で私たちみたいな人たちもいっぱいいるけれど、ただその中でも
本当に今宇宙船にいますとオバマ大統領がここで発表するとすると、錯乱状態になる人は必ずいるでしょう。でそれは地球規模で見たら相当な人数になると思う。私も宇宙船にこんなにあやっぱりいたのねぐらいよかったよかったなるかもしれないけども、世の中にはそんなことはありえないと言って怒り出す人もいるかもしれないし、宗教問題に発展してもう錯乱状態になったり、何を信じているかわからなくなる人とか、あるいはもう狂気乱舞しちゃう人、いろんな精神状態になる。でもね、本当に公表した ID4 インディペンデンスデッキ映画ってました。あの時だってこうビルの上にね、この乱舞をするわけじゃないですか。ね、それがありましたね。でそれをやっぱりどうしても起こる可能性が今の地球上の、そうですね、だからもうやっていかれなくなるので、文明がやっぱり今の状態だと隠しておくしかない。この2点、いやそれ鋭いね。やっぱりノアちゃん大したもんですね。そうなの、宇宙人コンテストやってるだけあるんで後半にね、宇宙人コンテストの話もちょっとしますけど、そうそうお願いします。だからやっぱり、その今隠されている、陰謀だとかみんな言ってるけれど、隠蔽されて当然な気がしてるんですよ。で、そうか、だからそういうことだったのか、それをそうなの。いや僕は感心しちゃいましたよ、そうですか、納得しちゃいましたよ。でもそれをね、竹本さんとか平沢さんとか八尾さんが一生懸命、そのあちらこちらから情報を入手して、で少しずつ公開している。で私はそれを良くないって言ってるんじゃなくて、そういう人はいてほしいんです、そういう人がいることによって、ちょろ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 と少しずつドバーンじゃなくて、ちょろちょろずつ専門人じゃなくているんだよと、で出てきた時に慌てないでねみたいなようなことを、その少しずつ広めていくのが竹本さんたちみたいな役目だと思う。なるほどね、だけどまだアメリカの大統領が宇宙人いますと、アンドロメダ・ルーナの何番星から来たこの人です、どうぞって出てきた時に落ち着いていられるのか、地球史ね、その通りね、それは無理でしょ。例えばその注目度にしてもね、こちらがオバマ大統領がお話したりと、で、僕がアンドロメダだとしてね、話してる、どっち聞くかって言ったらね、大概でさ、アンドロメダ聞いちゃうんじゃないの？聞きますよね。もうね、アメリカの大統領なんで、もうそんなに。アメリカ大使館の人ですよね。その本当にアンドロメダの人と地球人がここに座ってしまったら、その地球人がどんだけレベルの高い人になってしまうがいようが、どうしても中国はその今、高橋さんがおっしゃったように、こっちに行っちゃうんですよ。なっちゃうんですよ。で、それはやっぱり地球人の偉いさんとしては、それはまずいよというか。まずいわ。いわゆるピラミッド世界においてはとってもまずいです、まずいことなんです、で、地球の文明が、今まで通りにはいかなくなりますよ、アンドロメダ・キングの精神の。今日は僕はね、ボクちゃんに教えられちゃいましたそんなことないです。いや、そうか、僕もちょっと気をつけないといけませんねそういうことを考えると、やっぱり大きく大々的に報道するのは、何百年も、何百年も後のこと。ただそれをその情報の、全部ね、公開っていうものを私たちが一生懸命期待するよりも、竹本さんや八尾さんのような方が調べて分かった情報を少しずつ配信することの方が、重要というか、ね、そうです。八尾先生のね、最後にヒトラーのこともやったんですけどね、だけどもうトータルするとね、ほぼパーフェクトに正しい。もうね、本当にね、驚くべきことをね、彼は偉業を成したなと思いますね。どんなにいろんなとこから調べてもね、彼のやってるのは基本的に基本線バッチシなんですよ。だからもう本当にね、今何度かお会いしてますけども、大江先生から言われた時あったんですよ。それを、情報を公開するっていうだけじゃないんだよと。つまり、情報を公開する人は、逆に情報をこれ待っていくと言ってもいいんですが、皆さんのその倫理とか、そういうのをね、考えて、逆に隠す側でもあるということを言われたんですよ。あれ、不思議なこと言うなと思ったんですけど。
でもそれはその通りで、我々こういうふうに発信するけども、やっぱりそれを見てる方々のいろんな問題とか、そういった問題もありますので、やっぱり責任を持ってね、まあ、確実な情報だけをね、出していくのったらいいけども、それで、こういうね、こういうふうにやるのはダメだなと思います。思いますね。さて、はい、なんかそろそろ見れるような感じで、まあ、片っ端から、片っ端からっつっても3つぐらいしかないからね。ちょっとこれ今どんな感じですか？今止まってるの？いや、今動いてます。動いてます、動いてます。これ竹本さんが何か ビデオだけはですね、ビデオだけは、動画だけはですね、不思議な説得するというかね、もう一匹としてもなんか立派な位置があると感じがするんですね。で、竹本さんは、はい、そういう、ね、画像を見たときに、これは本物だな、うん、これはフェイクだな、うん、っていうのは大体検討するもんですか？大体検討してますね。分かる。それは何かっていうとですね、まあ、大概位置なんですよ。大概位置なんですよ。ただそれはね、ストーリー、まあ、こんなところにカメラを設置してるわけないはずなのに設置してたんですね。それからストーリーが、ね、できてたり、だからいろいろ事前にストーリーができてる、シナリオ通りやってるっていうのがあるんですよ。だからそういうことは大学のね、まあ、映画研とかね、そういう国も作ったりとか CD を作ったりとか、だからそういうような連中たちが、まあ、好奇心でやってるっていう可能性が大ですね。技術上がってきてますしね。それで、その連中が、まあ、世界に配信して、で、まあ、どっか地球の裏のね、国がですね、これをちょっと使わせてくださいよと、そしたらお小遣いになるじゃないですか。まあ、そういったことをね、考えてるっていうのはね、まあ、これは山口倫太郎先生もあるんですけどね、僕はそう思うんですね。出したっけ？違う。あ、これはですね、あ、これね、あ、これね、これも重要だよね。まあ、これが KGB ビデオと言ってるんですけど、はい、まあ、KGB がね、これを持ってるかどうかっていうのはもうちょっとあれ、これ KGB から流出したやつですか？っていうふうに紹介されてるんですけどね、でもね、ちょっとそうじゃないと思うんですね。実際は、例えばそのちょっと分かりにくい、ね、分かりにくいね。まあまあ、これはね、やめときますか。あ、やめときますか。聞くわけですよ、はい、私がね、オバマ大統領であればですね、はい、UFO 情報とかエリア51の情報全部流すよ、ね、あんたそうしたって言ったんですよ。オバマ大統領ね、あんたそんなこと言ってるから大統領になれないんだ、うん、第一に UFO 情報をね、考えてみようじゃね、要するに大統領になれないんだよ、オバマ大統領はまあ昔からね、まあ、そういったことよりもヘルスケアとか、ね、そういった問題を考えなさいということをするのは、いわゆる大統領になる前から言ってた。いつでも UFO を聞かれるとね、さらにとこう流すのがね、大統領の、まあ、とってもクレバーっていうかね、頭のいいところですね。で、だから彼の哲学ですね、ある意味その UFO 問題っていうのは、まあ、こっちに置いておきましょうというようなね、ことですね。それをね、まあ、こういうふうに説明してるんですね。それはそういったことを今話してるんですけど、そうですね、はい、まあ、エリア51とか、UFO の情報っていうのはね、そういったものをね、第一に考えてなるとね、大統領にやればなれないよっていうことをね、エリア51はあるんですよね。もちろん、エリア51はとりあえずね、公開されてまして、昔はね、そんなのないよと言ってたんですけど、もうね、数年前からね、ありました。で、ただし、それは最新兵器のね、研究の場所ですよということなんですけど、実はね、エリア51どうなってるか、大体、アラニア基地は、奥行くとですね、間違って奥に掘っちゃった人がいてね、はい、掘っちゃうんですよ。間違って掘っちゃうと。間違って掘っちゃう。伺って掘っちゃうと、宇宙人の基地とはぶつかっちゃうんですよ。それが、地球人が知らないで掘っていったら、そうそうそう、中にあったってことですか？そうだ、宇宙人の基地っていうのも下にあって、
筆でこう例えばあの部分がこうダダダダダダ掘っていくじゃないですか、うん、で掘っていくとぶつかっちゃうんですよ。そうすると宇宙人の土とぶつかって宇宙人が出てきちゃうんですよ、うん、棒でこうダダダダダダってなっちゃう戦闘状態で、だからそういうのがね結構あって、それはじゃあ知ってて共存してるんじゃなくて、うん、掘ってったら見つかっちゃったっていうこと？そこがね結構ねちょっと面白いところですね。だからこれがねあの、まあ、ただそういうこと言ってる人は大体殺されちゃいますので、まあ、その辺にしてみましょうかね。うで次行きましょう。次はですね2番目、あこれ笑っちゃうの、これね、エリア50、そう今のエリア51ね、はい、エリア51の近く、これネバダ州なんですね。それでこうなんかずっとこう道路を取ってたらしいんですよ、うん、だからそれも怪しいんだけどね、本当はね。どうしてこう、とすいません、あ、いいよ、いいもうこういうもんね、ここはそうですよ。ここどこなの、この場所は。ここはお台場のレックス東京ビーチ、はい、台場一丁目商店街の中の、ライブスペースですね。ライブスペースね、はい、で、妖怪博物館がすぐそこにあって、あの山口美太郎先生のね、そうなんですよ。じゃあちょっとこれ流してみましょう、はいはい、これね、ほんと笑っちゃうの。これね、3月、あれちょっとなんか1週間前かね、今週の頭かね、忘れちゃったけど流されてやって、あのネバダ州のそのエリア5日の近くで、あの高速道路があってね、そこをずっと撮ってるんですね。なんでそこにカメラを設置してあるのかっていうのはちょっとなんとなく、ちょっと怪しいね、ちょっと ねだけど ねちょっと流せない。あ、これですか、流れます。あ、どここれね。あ、これか。これがね、笑っちゃうのよ。本当にこんなことはありえないみたいですね。あ、これ横になっちゃってる。あら。こういうふうにね、ちょっと見にくいけども、道路にそのいわゆるパトカーみたいなのがね、来るのよ。で、パトカーが何台か来た後に、うん、これもパトカーみたいなんですよね。あれ今のパトカーかな、タクシーみたいな感じにするよね、うん、なんか点滅させてました、うん、これ流れてるんだ。この、あ、これパトカーだな。パトカーですね。あ、でもパトカー車なんか変だね、うん、消防車でもなんだ、緊急車両なんだろう。この後に何か起きるんですか。この後に何か起きるのよ、うん、これがね、変な変な、あれ止まっちゃった。あ、でもまだ息があります。あ、来た、ほらほら、見てよ、見てよ、ほら、あ、なにこれ、UFO じゃない、これ。そう、UFO を牽引してたって話なんだよね。引っ張ってた、運んでたで、まあ、これはね、本当なのかな、なんて思うんだけど、いや、実はね、これはロシアのね、映像でもこういうのあったんですよ。そうなんですか。ロシアの映像でもね、なんか一緒に見たんだ。そうね、だからそういうバカなことはね、うん、やんないでしょ、うん、普通やんないでしょ。これはフェイクだと思いますか。僕はね、あのフェイクだとすればね、そういうオブジェをね運んでね、それこそあのエリア51の近くに、あのいわゆるレストランみたいなのあるじゃないですか、はい、エイリアンのレストランね、あのリトル AD あのインとかで売るやつ ね、ああいうようなところのオブジェと考えた方がいいんじゃないかなと僕は思ってるんですけど、でもこれまともにそんなの引っ張ってるっていうのはね、普通的にありえないね。ないと思いますよね。だけどね、これね、近いのはね、ロシアでも持ってくれるようなことがね、なかった時があって、だからまあ、日本的に言えば、例えば日本のその新幹線ですね、この頭の部分とかね、そんなのを外国に運んでるようなね、感じもしないでもないんですけどね、でも普通はね、新幹線の頭をね、あんなに運ばないよね。ああ、そうですね。どうやって新幹線運んでるのかって知らないんだけど、それね、漫才師がね、それをいつも言ってたよね。どうやってこう、地下鉄の中に入れるのかとかね、あの電車入れるのかとか、まあ、あれはやっぱりこう、一つの一車両ごと行くんだと思いますけどね、引っ張っていくんだと思うんですよね。多分そうだと思いますけどね。まあ、それを置いて次が次はとにかくね、時間も迫ってるんでしょ。あとね、10分、あと9分くらいかな。あるんですか、まだあります。
これがラストではないですか。これ出していいですか。え、ラスト、ラストはどれ。あれ、さっきのが2つしかなかったから、うん、はい、あ、そうですか、じゃあいいです、はい、はい、OK、え、まあ、そうですね、そうね、ちょっと竹本さん、ちょっと下に書いてありましたけど、再科学会があるんですよね、うん、そうなんです、それがね、今度の日曜日だから、あさってですね、あさって、あさって、10時から、はい、夕方の6時ぐらいまでね、うん、あの品川健康センターのところで、そうです、はい、はい、あります。これはね、今これちょっと出せますか、まあ、ヒッポクラテスシンポジウムって、はい、健康関係のね、はい、シンポジウムなんですね、うん、で、まあ、普通ね、健康関係のシンポジウムというと、うん、ドクターが中心になったんですよ、うん、で、ドクターだと結局西洋医学に、はい、まあ、ガムガムになってるんで、うん、そうです、ちょっと面白くなっちゃうんですよ。要するに、糖尿病 のシンポジウムとかね、まあ、いわゆる真面目なんだけど、ちょっとこう、カラーがね、こう外せないというかね、そういう風になっちゃうので、むしろ好きとかを中心とした、その、ヒポクラテスシンポジウムということをね、やっぱりちょっとやってみてください。すると、西洋医学ではない方法での治癒の、なんか提案とか、いろんな目から鱗的な話が出てくる。そういうことなんですね。そうなんです。やっぱりね、医学って言っても、いろんな形があっていいわけですよ。例えば、ホメオパシーみたいなものもね、あってもいいわけですよ。いろんなね、アロパシーっていうのがね、うん、今の、西洋医学なんですけど、ホメオパシーっていうのもあるし、あと接骨じゃないけどね、整骨とかするようなね、整骨だ、整骨とかするようなね、世界、オステオパシーっていうのは、そういうものがあってもいいですね。そういったいろんなところから健康を見ていこうといった方が、まあ、自然だと思うんですね。ただ今、西洋医学の、まあ、いわゆるガンジガラム的な状況がまだあるんで、まあ、セントラルドグマとしてね、西洋医学があるんで、むしろそれを細かく分かってしまうといった方がね、健康と、それから生命にとっても重要なんじゃないかなと思って、それで命の躍動ということも、ね、今回テーマにしろってやるわけですよね。これはどういうことかというと、まあ、生きてる人と死んでる人は細胞同じなわけですよ。それから DNA も同じなわけですよ。で、なんでこっちは生きてて、こっちはなんで死んでるのってことになるんですね。ね、そうですね。もちろんその息をしてないとか、心臓が動いてないとか、心肺蘇生みたいな世界もあるわけですよ。そういうのもあるんですけど、そうやって本当に純粋に動いてるものと動いてないもの、これは一体どういう違いがあるのか。で、まあ、生きてるものって簡単に言えば能動的なもの、で、死んでるものっていうのは自動的なもの。で、この二つの違い、物質とその生命の違いをちょっと探求しようということで、あさって品川健康センターというところでね、今1日がかりの仕事になりますので、もしよろしかったらぜひ遊びに来てくださいね。1000円ぐらいなんでね、ぜひ遊びに来て、お菓子とかね、そういうのも用意しますので、ぜひいらしてください。私2回ほどね、司会させていただいて、そうそう、ありがとうございました。いえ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 、助かりました。またなんか機会があったら、そうですね、ぜひ、私の方ね、そうですね、協力してください。お願いします、うん、これ、ね、かなり面白い話がね、そうですね、普段、それにテレビで取り上げないジャンルですよね。まあ、なかなかね、やっぱりテレビっていうのはやっぱりこう、やっぱり基本線に、中心になっちゃうんで、ね、あるんでしょうね、だからここらラインでするラインで、ね、まあ、テレビがあるからしょうがないんですけど、まあ、ニュースリーはもうちょっと自由な、ちょっと幅が広いというのがありますよね。この番組はもっと面白いと思うんですね。そうですね、これからね、どんどんと、うん、お客様からの質問とかも受け付けたら、うん、それに竹本さんなり私が答えていくっていうのもできていけばいいなと思ってます。今何時ですか。今、うん、あと何分ある。あと4分。あと4分。じゃあ、あとね、ちょっとね、面白いのがね、はいはい、実は僕はどちらかというと東北にはね、あんまり
ご縁なかったわけです。そうですか。だけど、まあ、6月にね、ちょっと盛岡 の、 あのシンポジウムみたいなのがあってね、で、そこにちょっとゲストとしてね、ちょっと遊びに行くっていうことがあるんです、ね、それが例の奇跡の日本の木村さんね、秋元さん先生と、それからね、やっちゃんっていうね、中山安直さんっていうんですけど、朝の研究者、朝の研究者なんですけど、その2人がね、講演会があるんですけど、で、その次のね、この、まあ、いわゆる座談会のところで、初めてちょっと出て、質問したりするんですけど、その木村さんは、1時に、いわゆる、アブダクトされた経験があるんですね。それで、現場の中でいろんな情報を見ていいんですよ。そういったことをそれをお伝えいただけるんですか。一応聞いてみようと聞いてくれよと、うん、そういう感じになってるんですね。だからまあ聞き手になると思いますけど、まあ果たしてどんな情報が来るか、東北のね、盛岡情報になりますか。6月に盛岡に来る。6月です、ね、何日ですか。何でしたかちょっと忘れてた。まあ、うん、そこはあるけどね、まあ、これ次回、次回ですね、そうですね、次の回の時にでもね、紹介したいと思います。はいはい、もうちょっとまだあと2分あるので、農さんの方はどうですか、うん、最近の。その福島のね、宇宙人コンテスト、in 福島っていうのが、はい、10月の17日にあって、で、山口敏太郎社長と、そしてもちろん竹本さんを審査員として、はい、そうです、お呼びして、はい、審査していただきたいと思ってるんですね。はい、で、これももう全国、世界中の方が見れるんですけど、福島の、福島駅を降りたらすぐ歩いて徒歩5分ぐらいのところに会おうぜという、ね、場所があって、会おうぜって言うの？会おうぜね、会いましょうっていう意味ですよ。会おうぜって AOZ と書いて会おうぜという施設なんですけどね。そこに10月17日宇宙人コンテスト in 福島第2回、はい、宇宙人コスプレコンテストです。それを行うので宇宙人になって出たい方、そしてあと宇宙人や UFO や、他の星の、様子っていうものを絵に描いて、送っていただいたらイラストコンテストの方にも、作品をね、じゃあいろんな形で、UFO、宇宙人に関係するもののイベントなんだね。イベントですね。で、大きな視野で、広い視野で、地球の今後を考えていこうっていうのが主なんですけど、で子供から大人まで。じゃあアメリカのね、ロズウェルでやってるロズウェル祭りみたいな世界ですね。そうですね。はい、いいですね。ね、それでね、合わせて6月から7月にしようかなと思ったんですけど、うん、ちょっとなかなか準備も大変ということ で、うん、で6月は私福島でワンマンライブなので、うん、今回10月の17日にしました。これぜひ竹本さんいらっしゃる予定です。そうですね、ぜひ頑張りたい、はい、行きます、はい、たくさん審査してください。20組ぐらい出る予定です。そうですか、分かりました、はいはい、ということであと1分です。ね、じゃあね、これから、はい、第2、第4、金曜日、たくさんお話して、あとたまにゲストも入れながら、時間は何、7時からでいいの？そうです、7時から8時、8時の1時間、はいはい、で、UFO 宇宙人、あとは、超現象とか、はい、そういったものを中心に、社長も来るんでしょ。社長は乱流することがありますね。そうですね、はい、やっぱりね、たまには来ないとね、こう近いところで、ね、そこにね、そこで妖怪博物館やってますからね、はい、妖怪博物館に UFO も同じくないから。そうなんですよ ね、 ちょっとね、妖怪と UFO はね、ちょっとジャンルが違いますからね、ちょっとね、スペース開けてもらってね、宇宙人のコーナーもね、お願いできたらな、いいなと思いますけどね。じゃあちょっと最新情報ね、ということでですね、はい、そろそろ時間がやってまいりました、はい、じゃあ記念すべき第1回スピリットスフィア2、私と竹本涼さんとでお届けいたしました。ちょっとね、初めてなのでいろいろ配信の方の問題がありまして申し訳なかったんですけれども、これからね、問題がないように。でもね、細川さん一生懸命頑張ったからね、一生懸命もう、ね、ちょっと走り回ってありがとうございました。大変だと思いますよね、
ありがとうございました。はい、ということで、次回は、4月の第2金曜日の、夜7時からです。はい。はい、であとはね、あの YouTube とかにアップされますので、はい、ぜひご覧ください。もうあの見れなくてもいいわけだ。今日見れなくても後でまた、はい、ゆっくりね、過去のものを見ることができます。そうですね。ということで、じゃあ時間です。今日はね、よかったね。あの、はい、フットスピアがね、こう、はい、再開するっていうことで。そうですね。よかったと思います。はい。じゃあ皆さん、これからも見なさいで、よろしくお願いします。ストーカーには気をつけましょう。気をつけましょう。OK です。